産業食品、札幌一番かけウェルシア、糖質控えめ塩ラーメン、ノンフライ麺に液体スープがついています。麺は黄色っぽく細めでしなやかです。優しい口当たりですが、糖質控えめのせいか腹にたまる感じが弱く、もう少し重量感が欲しいと感じました。普通の揚げ麺の札幌一番塩ラーメンとは全く違う麺です。スープは液体なのでキメが細かく上品です。沖縄の海水塩を使ったとのことで、深みがある反面若干のワートらしさも感じます。旨味はバランスが良く、辛い刺激がほとんどありません。尖った部分がなく丁寧な味ですが、反面勢いとか力強さには欠けます。普通の札幌一番と似たような味を期待して食べると強い違和感を感じるでしょう。